と読んでみようかね。はい。代わって広島からお伝えします。湯崎知事は県からの休業要請に応じて、ちゃんとあの意味で読めてるから、はい、よいと思う、うん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ドキドキしてます長年の夢だったので。あ、昨日の夜は寝れましたか？夜はちょっと緊張してずっと夜ドキドキしてました。あ、はい、聞こえます。はい、現在広島県全域に乾燥注意報が出ています。ご注意ください。広島県南部の明日は北の風後南の風、晴れでしょう。最低気温は13度、最高気温は25度の予報です。ありがとうございました。そうですね、ちょっと直します。はい、はい、はい、ちょっと直しておきます。お願いします。ありがとうございました。代わって広島からお伝えします。広島県の気象情報です。お疲れ様です。めっちゃ緊張しました。口から心臓が出るかと思いました。やっぱ生は違う。生だと間違えられないので、ちょっと途中噛んじゃったので、うわどうしようと思って、もうそこからもうブルブルしたんですけど、なんとか持ち直せてよかったです。次はちょっと今日噛んだところがあったので、噛まずに視聴者の方に分かりやすくスムーズに伝えられるように頑張りたいです。